だから私のって言うけど、いやその分だってあいつ着てきた服置いてって俺の服で帰ってんだから。もう意味不明なんだけど。言ってることが意味なぜ私物を返してほしいってこんじゃポストに鍵入れるって言ってるよ。何の私物だよ。だだもう物を言えよ。うんうん。それでいいよ。もううるせえから。めんどくせえな。あー、モトリ？ダルビー？いやー、どうかな。でも、中継ぎでワンポイントでだったら、やっぱ、WBC は出たいんじゃねえの？なあ。やっぱ日本代表っていう、こう、ブランドがあるじゃねえかよ。ダルは多分うん出ると思うよ俺は。まあ確かにメジャーの方がメジャーがメインなんだろうけど、うん、あ俺玄関のドアロックしてるから、あの鍵開かねえからな。うん。あの、ガチガチってなるから。どうせ外れる予想はもういいよ。あ、まあまあ、俺の中での予想だから。あなたの予想とは違うかもしれない。そんなん関係ねえじゃん。いやー今回は俺、うん、ダルビッシュはね、うん、クローザーかなんかやってくれねえかなって思ってるけどね。あー向こうのなどうなのかな。あーあーあとあれなんなの、あのさ、アメリカ人と日本人のハーフみてえのが、日本代表になるかなんねえかの二人ぐらいいるだろう。あれ何あれ。何ですかあれ。いや、いや、まあいいんだけど。鈴木誠也は参加が難しいみたいです。ああ、そっか。まあでもその二人が入らなくても今の日本代表の感じで言ったら結構強烈だね。うん。じゃあ旦那さんの服もあるらしいんだって。じゃあその服を置いてって俺の服持って帰ってんだよ。警察の立ち会いが、もうさ、もうコントだよ、そんなの。何を言ってんのかな？もう頭おかしくなってんじゃねえのかな？てめえが俺んちの鍵持ってんだから返せっつってだけだろうが、この野郎。バカが。そうだろ？返してくれよって。怖えから。ああ家開けれねえじゃんかよ。何されっか分かんねえから。うん。ちょんこによ。おい、韓国人よ、この野郎。2時までに行くって。うん、だから、それでポストにコンって入れてくれりゃいいから。お疲れさん。私物と鍵を交換ってことですね。だから何だよ、なんとなんと何になんだよ、わかんねえよそんなの。
あいつの私物がどれなのかもわかんねえよ。あいつやったらいろんなもん俺ん家に置いてるから。めんどくせえよ、本当に。いい加減にすれや。ああ。意味がわかんねえ。私物、プラダのなんちゃら。あ、サングラスか。あ、これは、誕生日じゃなくて、バレンタインのお返しで買ってもらったやつだから。うん。三つくらい。何があんだよ。もう、めんどくせえな。もう、そんなのすっきりよ。鍵一個返せや、もう、お互い、もう、それで、OK じゃん。なあ。あ、俺、ロックかけてるから、玄関から入ってこれません。はい。隙間、玄関だけ、開くけど、そっからチャリンって鍵入れてくれりゃそれいいです。お疲れさんですって。言葉も交わしたくないです。はい。すんません。私物じゃねえだろっつんだよ。それ置いてった時に俺のもん持って帰ってんだよ、この野郎。おい、ほら、クソがや。ああ、どうかな？わかんねえけど。もらったものすべて返せよ。じゃあ、俺ん家から持ってったものも全部向こう返すの？相手が返してって言ってるの？くらいあげるつもりで返しましょう。何を言ってんのかよくわかんない。タバコも酒ももらっただろ、金にして返してね。何を言ってんの。服とバッグは持っていくみたいですね。バッグってどれ。ああ、ディスクの？あ、いいよ。俺のセンスじゃないから、ディスクとか。うん。うん。全然。じゃあ、俺のアーノルド・パーマーのバッグは、ちゃんと返してね。よろしく。よろしく。その三つ探し配信してよ。あ、だからマムートのフリースっていうかジャケットと、あと、パタゴニアのフリースと、あとバッグのこの3つじゃない？うん。警察？何を言ってんのかよくわかんない。なんで警察なの？いいよ、別に。鍵だけ返してくれりゃ、もうその3つでしょ？それ以外ないよ。マジで。うん。多分それぐらいしか俺の記憶にはないよ。そんな物返せとかさ、もう言われたらさ、もう
行ったり来たりになるから、もう俺はもういいよ。俺は何も返せとか言わねえから。いいよって持ってったもんはって。ああ、よりは戻りません。はい。僕には新しい、いい人がいるので。なら、家に入れて勝手に持ってけでもいいかもね。ああ、それでもいいっちゃいいけどね。どれよって。で。うん。玄関前に出しとけって、出さなきゃ警察呼ぶって。もう頭がおかしいだろ。これポンプだろ。だって、枠もう終わってんのに、ね？そんな話がどっから出てんだよ。フラちゃん、いい人とできたのね。はい。そうそう、鍵返さすの話なのによ。なんか、私の私物がどうのこうのとか、警察関係ねえだろ、っつうの。ねえ。何で訴えるんだよ。だからあげないよ。俺ロックかけてるから。あの人鍵持ってるからオートロックも突破できるし、ここの玄関も突破できるんだけど、俺ロックかけてるからガチャって止まるから。俺インターホンも音声鳴らないようにしてあるから。うん。持ってこられるのが気持ち悪いんだとよ。何言ってん意味がわかんねえんだけど。ロック解除しないよ。うん。お疲れって。まあ、反応もしないと思うよ、俺。うん、ピンポンも多分音なんないよ。音、消音にしてるから。みんなが楽しみたいかどうかわかんねえけど。ああ。身を固めるの。いや、そういうわけじゃない。うん。ただ、仲良くしてくれる人がで、いるから、これからもよろしくねって感じ。うん。こんな54のじじいをうなちゃんって言ってくれる人がいるからありがとうって。向かってんのか知らねえ、んなの知ったことじゃねえよ。んなのいるわけないだろ、そんなやつ。まあそう、まあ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 、うん、まあそうかもしんねえな。色恋なのか。いや、色恋ではない。俺の10年来のリスナーさんだからね。うん。なんだよ色恋って。いや、ファンやろ。おー、まあ今聞いてるかどうかわかんねえけど、まあもうこの時間だから多分聞いてねえと思うけど、仕事真面目にやる人だから、そのニートとかそういうんじゃないから、夜11時ぐらいにはもう寝る人だから、君が勘違いをしてるだけじゃない。ああ、お疲れさんです。はい。まあまあ、いいじゃないですか。うん。まあまあ、ある配信者がいるんだけど、配信者っていうか、ま、めったに配信しないんだろうけど、その子のせいにされてるからね。なんで、根拠なく、その子の名前を
傍若は出してんのかね。やめた方がいいよ、本当に。俺一言もそんなこと言ってねえのに。そうだろう。ねえ。いやいや、俺は別に何時に起きて何時に寝てもいい生活してるよ。焼き餅こじらせたいのかな。桃源？いや、わかんねえけどな。なんでそっちの方面に、なんか、向いてんのかわかんない。俺は関係ないよ。まあ、知り合いではあるけど、知り合いではあるけど、彼女に迷惑はかかるようなことはしたくもないし、余計なことは言わないでくれよって。そうでしょ？なんで名前出すのかな？わかんねえ。だって部外者じゃん。あんたと俺の問題なのに、なんか他の名前とかバンバン出してくるじゃん。意味がわかんねえ。俺とあんたでもう鍵チャリンでいいんだから。シェリーが傍若に刺されたらお前責任と、いや、だからシェリーって関係ねえから。合鍵問題で済むとこうピンチになりそうやな。ならない。ただ返してくれりゃいいだけだから。俺は返してって。はい、ようで終わり。全然問題ない。そうだろ？鍵返してくれりゃそれでいいよって。焼肉いらっしゃい。契約違反ではない。契約違反ではない。ただ、もうこういうこじれた関係になったんであれば、早く返してくださいっていうだけ。じゃないと何やられるかわかんないから。そうでしょ？それこそ俺家にいねえ時に家勝手に鍵開けられて、家に火つけられたら困っちゃうよ。やべえからな。バーンつって。ファビオってやりかねねえかんな。ほらやろうとか言って。わかるこれ。どう、出かけんのも、契約違反に決まってるだろ、バカ。そんなことないよ。何が契約違反なの？傍若がシェリーって特定。なんでそこでシェリーの名前が出てくるの？何をお前ら言ってんのかわかんない。シェリーは関係ないよ。まあ、俺とは、仲良くはしてくれてるけど、シェリーは彼氏もいるし、契約者以外が鍵持ってんだから盗難届でも出した。なんでだよ。俺が渡してんだから盗難届とかおかしいだろ。だから返してください。はい、返します。それで終わり。それだけ。
別にシェリーと俺は絡みはそんなにないけどね。私に、貴様に問題、俺に問題か。私は俺に問題があるか。まあ、そりゃな。ミスったな。あ、揉めない、揉めない。契約者欄に、名前なんか書いてなくても、OK です。はい。うなちゃん、めんどくせえやつ多いな。あ、こうすけ。あんた大変なんだよ。だから、色恋っていうか、揉めるとな。まあまあまあ。ごめんよって。今日も、新カノと、LINE してたんですか？今日はしてない。向こうはちょっと、忙しいみたい。合鍵作るのも、大家の許可いるんやで。だから、俺マスター持って、サブキーを渡しただけだから、俺合鍵作ってねえから、代引き。だから2個あるだけよ。だから俺1個持ってるだけだろ。だからそれ返してって言って。だから俺合鍵なんか作ってねえよ。そうそう、もともと2つあったマスターは俺だよ。で、サブが1個あったのを持ってるから。どう、それを戻してくれりゃいいだけの話よ。で、俺がこっから引っ越すときに、マスターとサブを返せばいいだけだから。え？契約者以外が鍵を持ってることが契約違反なんだって。え？じゃあ通報してくださいよ。言ってることがよくわかんないんだけど。じゃあ、同棲することになった彼女がいて、それで鍵渡しちゃったらアウティなのかな？意味がわかんないんですけど。ねえ。許可がいるんやで。じゃあ、許可取るよ。だ戻ってきた鍵は、俺の今度の女子に渡すよ。お前持っとき。あ、にゃんこっこ、東京とかちょっとヒント、あ、シェリーは東京の人じゃないからね。だから、変に迷惑かけちゃって申し訳ねえけど。シェリーは東京には住んでないからね。社会常識ないし、まあ、どうでもいいです。はいはい。あんたの私物が俺の家にあるんだよ。もう私物じゃねえだろ。置いてってるだけだろ。おい。何を私物とか言い張ってんのかが、病気だで。頭いかれてんだよ。クソ野郎が。そう思わない？だって、もう俺は接触はもう二度とする気はないから。鍵だけポンって返してくれりゃそれでいいです。ありがとうって。
いや、喧嘩じゃないよ。別に喧嘩はしてないよ。うん。普通に、鍵、返してねって。うん。タクシーからの、車窓配信は、いや、まあ、それは知らねえけど。そんなのは。俺、疑惑中だから。まあまあ、それは好きにやりゃいいよ。うん。それは本人の放送だから。うん。分けたの？分かんねえけど。うん。ここまでなったら誰か管理会社に電話する。いや、鍵返ってくりゃもう管理会社もノーコメントだよ。うん。これからパンツを洗ってくれる人いなくなるけどどうする？大丈夫です。目の前36歩で、コインランドリーやりますんで。はい、お疲れさんです。何にも心配ない。ああ。よろしく。いちいちうるせえよ。そこ事故物件、関係ねえだろ。だからなんだよ。ここが事故物件だからなんだっつんだよ。知らねえよ。何言ってんの？何が事故なんだよ。まずその事故って何？誰か死んだの？このマンションで。おい、言ってみろこら。おい、何が事故なんだよ。誰か死んだのかよこのマンションでよ。ああ、そういうことね。うん、それは事故じゃないです。はい。それじゃあ、あなたたちの捏造になります。事故ではありません。あなたたちが掲示板で、カッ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 やってるだけです。佐野さん家に向かってるようですよ。まあ、俺玄関開けないからね。もうロックしてるし。インターホンも、ならないようにしてるんで。うん。皆さんが楽しめるようなことはないかな。文字と戦ってないよ。うん。ありがとう。開けなかったら警察。何を言って、ちょっと待って。警察は関係ないでしょ。まあまあ、やってくれるのはいいんだけど、そうなると、俺、バンになる可能性があるから、うん、そうさせたいのかな。にゃんこっこお前バンにしていい。逆に、お前のコメント。そうだよな。影なんて、サクって受け取って終わりだよな。もう、HG。何を言ってんのかわかんねえんだけど。俺そんな眠たいこと言ってねえんだけどな。あ、ポストでよくねえとか、うん。みんな、だから、なんか面白くやりたいんだろ？私物ってなんだっつーの？なんだよ、私物ってよ。おめえの私物なんかねえよ。クソがよ。最後に話したらいいんじゃない？
や、別に。なんか、うん、バンレライだと思うよ。うん。だから、ピンポンも音消しにしてるし、予防線張ってるし、ロックもかけてるし、うん。危ねえから、うん。玄関までは行くってよ。それは鍵持ってんだから、上まで上がってこれるよ。今ピンポンしとるぞ。知らねえや、ピンポンとか。鳴ってねえよ、音消してんだからよ。そうやって籠城するからダメなんですよ。俺はもう相手にしたくないから。あそこまで言われて、もうお話はできませんよ。ね。みんながもっとわさわさ揉めるのをこう見たいんだろ。でもそれはないです。すいません。うん、すいません。ピンポンならねえから。いや、ならねえって音消ししてんだから。鍵持ってんだったら開けねえんだろ。何言ってんのお前、バカ。っていうかポストに入れろよそれ。下で騒いでるよ。何言ってんの。いや、降りない。うんな、めんどくせえことしねえよ。もう会うこともない、二度と。ごめん、申し訳ねえけど。おお、なんか玄関来てんだわ。うるせえや。てめえよ。気違いがよ。気違いだろ。ガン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 。おう。おう。ガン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 やってるよ。鍵返しゃいいだけだろ。警察呼ぶってよ。うん。いや、まあ、それは好きに、お好きにどうぞ。誰ですか？うん。ほら、どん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 。鍵だけ返せやいいんだから。うん。頼むよ。相当切れてんのかな。いやいや、入れたらもうもろくそ暴れるから。やばいやばい。あんなの。やばいやばい。うん。出ない出ない。人ん家の玄関ガンガン蹴っ払うんだよ。だから鍵だけ返してくれりゃいいって言ってんの、俺は。全然問題ないだろう。ねえ。人んちの玄関の鍵持ってるんだから、それ返してくれよと。警察呼ぶと連呼してますね。な、まず警察が、どうかしましたかと。じゃあもうそれ返せばいいじゃないですかって終わりだよ。うん。
こっちはもう会う気ねえから。顔見たくねえよ。あそこまで言われて。ありがとな、いろいろ。住人に警察呼ばれるだろう、これ。もう、南は、大概俺んとこは、またうなちゃんマンかよってなるから大丈夫なんだけど。一回切って警察呼びますと、と配信切りましたよ。もう好きにすればいいんじゃないの。警察呼んで大ごとにしてやる。何の大ごとなの。何も大ごとになんないよ。え、ちょっと待って、みんな、冷静に考えて、なんか大ごとになるようなことがある？俺、ここに座って雑談してるだけで、ただ鍵だけ返してねって、お願いねって言ってるだけなのに。なんであんな発狂してんのかわかんない。ああ。ないだろ、普通に。いや、俺が情けないか情けあるかはわかんないけど、もうとにかく、もう関わることはないんで、すいません。鍵だけ返してください。お疲れさんです。いや、取りに行けばって、なんで俺が取りに行くんだよ。意味不明だよ。鍵は渡すもんじゃねえな。ああ、これから気をつけるよ、サトシ。焼肉？いや、俺も、まあ、ちょっと甘かったとこあるけど、うん。本人を家に入れて、私物を勝手に持って帰らせたらいいだけ。それはお前らが求めてることだろ？じゃあ、俺、枠切って、あいつ入れて、それで終了してからまた枠開ければいいか？なあ、それじゃお前ら満足しねえんだろ。